漫画でっきょんな、どもども、中年ゲーマーよろさんです。さて、またしても2周年プラチケが、ボックスに溢れ出したので、手持ちのチケットで195連、ボックス内のチケットで追加10連、合計205連、分回していきたいと、思います。そしてこちらが排出対象で、現在未所持の SS たちでございます。相も変わらずパワーベルト狙いですが、全然出そうな気がしません。てかドロップスタイルのアニーがまだ出てないんですな。まあ欲しかったら取りに行くんで、出てこなくていいんですが。さあそれではサクッと参りましょう。2周年記念プラチケ、トータル205連、引くぞー。と気合い入れたもののいきなりマコだと、テンション下がりますな。とりあえずお集めの演出が来るまで、サクサク飛ばして参ります。ようやくご協さんの登場ですな。今回もお願いしますぞ。ご協、仕事せず。ワイズマンご協リターンズ、今度こそおなしゃす。病、あんたら仕事する気は、ねえか？スタイルならアニーが、良かったですねー。そして再びマコのターンでございます。ここで50連目でございます。勘弁な、未所持か、50になってないスタイルをなしゃす。なんでか忘れたけど、あんたは50にしてたと思うわ。一括良いスタイルで実装されたらいいね。50連で SS 2体ゲット、数だけで言ったら上々ですな。全然お熱い演出が、来ませんなー。
100連目、50連以降、なんも起こっておりません。100連終了。現在 SS はウォードと、シャールのみ。さてさて、残り105連、ここから挽回してほしいものです。去年の前半は最強クラスの、ザンスタイルでしたな。なるほど、すべては色あせ消え失せる定め、と、遠回しに自分のことを、おっしゃってるんですかね。さ、どんどん回して参りましょう。何かを熱い演出が来るまで、バンバン飛ばして参ります。このまま熱いことなく、終了の可能性もギレゾンですが。V ラインインパクトの前夜祭女帝ですな。こちらはまだまだ50になってなかったので、よき。これで SS4 体ゲット。次が150連目でございます。150連で SS4 体。まあ確率的には微妙ですな。今のところ収穫は V 女帝のみ。最近は白結晶に交換するピースもあまり倒してるので、そろそろ白結晶のゴルピ交換上限を増やしてほしいなぁ。ずーっとアンケートに書いてるんですが。五丁のちょっといいとこ見てみたい。来たー。所持のシフ姉さんを連れてきてくれるとは、これは五丁、いい仕事しましたなー。これで現在未所持の SS スタイルは、この4名でございます。今日はシフが出てきてくれただけで、大満足ですな。そういや螺旋のシフは未だに、出てきてくれません。一体いつになったら出てきてくれるのやら。久しぶりにやってきましたマコバにダブルクロス。鬼畜だった頃の R 杯では大変お世話になりました。七英雄もそろそろ別の強いスタイルを、所望です。とりあえずこれが195連目でございます。
これは、プラゲンの方の、ジニーですな。50じゃないので、よき。あ、確か50ではなかったと、思いますわ。195連で SS8 体でございました。確率はまあまあですな。SS の排出率より未所持の、シフをゲットできたのが嬉しいです。では最後にボックスにあったチケットで、10連してさよならです。以上、2周年記念プラチケ205連でございました。またせっせとクリスマスイベなりを、周回して貯めてきます。そういや、世界灯第3回が始まりましたが、今回で190回を、突破できる猛者は現れるんですかね？私もあがけるだけあがいてみようと、思います。それでは、また次の動画でお会いいたしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。では、